皆さんこんにちは。出直し看護塾の青柳です。今回は感染症かなと思ったらの9回目でエスカレーションと MIC というお話をしていきたいと思います。洞察力で見抜く急変予兆をお持ちの方は275ページをご覧ください。今日の話はちょっと難しいですけれども、やっぱりですね、全ての病棟で感染症の患者さんというのは発生しうると。そして感染症は早期発見することができれば抗菌薬で叩ける可能性がある一方で、早期発見できなければですね、死亡する可能性があるわけです。敗血症の死亡率は 10%、 敗血症性ショックの死亡率は 40% というふうに言われています。まあ、ですから早期発見することができれば治る一方で、早期発見することができないと、まあ、死亡してしまう可能性が高いわけですね。ということは、我々看護師がですね、感染症の患者さんを早く見つけるということはですね、臨床的に大きな意味がある。ですので、洞察力で見抜く急変予兆ということを考えた場合に、やっぱりですね、感染症ってかなり重要というふうに考えています。まあ、ですから、ちょっと難しいですし、まあ、ちょっとね、まあ、こんな難しいことを載せなくてもいいんじゃねというふうにこう思った方もね、まあ、いるかもしれませんが、まあ、その解説を少ししていきたいと思います。でここは理解する必要はありません、ね、なんとなく知っておけばそれで十分ですので、あ、先生が言ってるのってこういうことなのかってことがね、まあ、うっすらぼんやりと理解してすることができれば、まあ、それで十分かなというふうに僕は思っています。でまずですね、 PKPD という考え方があります。まあややこしいですよね、何のこっちゃという気がします。 PK というのが薬物動態、そして PD というのが薬力学ということなんですけれども、この PK というのはですね、どういうことかっていうと、まあ、薬を投与しますよね。で薬を投与した瞬間から体の中に入っていきますので、血中濃度がグイーンと上がるわけです。で血中濃度がグイーンと上がると、例えば肝臓で代謝されるものは時間の経過とともにだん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 量が減っていきますし、あるいは腎排泄という薬もありますが、腎排泄の薬もですね、まあ、だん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 体からこう外に出されていくわけです。まあ、例えば胆汁排泄とかいろいろあるわけですけれども、薬を使うとですね、どれくらいのスピードで吸収されて血中濃度が上昇して、どれくらいのスピードで半減期を迎えるかと、まあ、これがですね、薬物動態学で、まあ、PK というものです。で次に PD というものですが、 PD というのは薬力学ということ で、どういうことかというとですね、例えばバイ菌がいたとします。でバイ菌がいた場合に、この薬は効きますよと、この薬は効くんですけれども、どれくらいの量で効くのかっていうのはですね、まあケースバイケースですよね。ちょっとの量で効いてしまうバイ菌もいるかもしれませんが、ものすごく量を入れないと効かないというものも、まあ、あるかもしれません。ですから、その薬が効くかどうかっていう問題と、どれくらいの量を使うのかってことが重要なんですね。抗菌薬を見てみると、例えば1倍ある 0.5g っていう薬がある一方で、1倍あるで 4.5g とかっていう薬がありますよね。ですから、たくさん量を入れないとですね、効かないっていう薬も中にはあると。でここに MIC というふうに書いてありますが、MIC というのは何かというと、これは最小発育阻止濃度っていうふうに書いてあります。まあ、例えばですよ、10で効く薬があった場合に、その薬をですね、5しか入れなかったら効かないし、100入れたら入れすぎですよね。ですので10で効くんだったらは、まあ、10の濃度を、ね、保てばそれでいいんじゃねっていうのが MIC です。量を増やせば増やすほど副作用の可能性が増えてきますし、まあ、それよりもですね、耐性菌という問題があるんですね。ですから薬はですね、必要最小限の量を使っていくということが重要になりますので、この MIC、まあ、これね、培養の結果を見てみると MIC がいくつかって、ね、こう書いてあるんですね。ですから先生たちはそれを見て抗菌薬をですね、まあ、処方しているということです。まあ、はっきり言うと看護師レベルで MIC を見る必要はないと思います。まあ、僕はですね、全く見ません、はっきり言って。ですがやっぱり今学問的には重要ということですね。まあ、抗菌薬をね、処方するという立場の人たちはこれを見て、あ、こっちの薬よりこっちの方がいいなというふうに判断しているということで、これね結構難しいんですよ。数字だけを見て判断するっていうのは良くないのでね、MIC の縦読みって言ってですね、まあ、良くない見方をしてしまうことがありますので、
興味のある方はね、まあ、勉強してもいいのかもしれませんが、まあ、個人的には、まあ、その辺はもう完全に医師に任せて、僕はですね、いかに早くですね、肺血症の患者さんを見つけてくるかというところに一応注力しているつもりです。で、今話をした PKPD というものをですね、合わせて考えていきますと、どれくらい体の中に残っていて、どれくらいの量で薬が効くのかということを考えるとですね、体の中に薬が入ってきてもどんどんなくなってしまいますので、その薬ってどれくらいでなくなるんですか、そしてそのばい菌ってどれくらいで効くんですかということを考えていくのを PKPD という考え方なんです。これもちょっとややこしいんですが、例えばですね、濃度依存と時間依存という考え方がありまして、クラビットっていうね、まあ、薬があると思いますけれども、これ非常に有名な薬なんですね。ニューキノロン系の薬なんですが、このレボフロキサシン、クラビットっていう薬をですね、僕が看護師になった頃はですね、クラビット 100mg 1日3回という薬の処方のされ方をされていました。ところが、クラビットというのは代表的な濃度依存の薬ですので、クラビットをですね、1日3回、100mg を3回、まあ、300mg を飲むよりもですね、これは、最近はですね、クラビット500っていうね、こんなでかい粒飲めませんという、まあ結構でかい粒のですね、クラビット500っていうものがあるんですけれども、1日3回ちまちま飲ませるよりも、500mg を1回ドンと飲ませた方が、まあ、薬が効くってことが分かっているんですね。ですから、濃度依存というタイプの薬の場合には、1回にドンと入れますよってことなんです。これはもう早く入れてしまって、点滴の場合には早く入れてしまって構わないんですね。ですので、濃度依存という薬がある一方で、時間依存という薬もあります。これはどういうものかというと、濃度は薄くてもいいんですけれども、長い間、ばい菌と薬がですね、こう触れ合っているということが重要なんですね。ですから、これ具体的に言うとですね、1日3回とか4回、抗菌薬を使うと思うんですね。抗菌薬ってこう時間振られますよね。例えば、普通の点滴とかってね、じゃ1日1本とかっていうふうにこう指示が出ると思いますが、抗菌薬の場合には、まあ、例えば、ね、12時、18時、まあ、0時、6時みたいな感じで時間振られると思いますけれども、これ時間通りに入れることによって、先生が希望する濃度で薬を投与することができると。ですから、早く入れてしまうとかですね、時間をずらして入れてしまうというのは、まあ、本来の効果が出てこないことになりますので、時間依存という特徴があるということは、まあ、知っておく必要があると思います。で、どういう薬が時間依存か濃度依存かということは僕は覚えなくていいと思います。これはまあ医者がね、指示してきますので、その指示通りにやればいいということですが、覚えなくてもいいんですが、我々看護師に必要なスキルというのは、その指示を出してくることに意味があるということを理解しておくことですね。指示の出し方を覚える必要はないんですが、指示を出してくるということに意味があると。これチーム医療ですよね。ですので、やっぱりね、まあ結構難しいので、先生たちにはこういうことを考える時間をですね、十分に、まあ、取ってもらうと。そして早めに対処できるように、早めに見つけるということが、まあ、重要になってくると思います。僕らは、細かいことは、まあ、知らなくてもいいので、それをですね、どういうことをやってるのかなってことをね、まあ、ざっくりと理解しておきましょうということですね。結構やっぱり難しいのは、まあ、どういうばい菌がいるのかっていうことは、培養を行えば分かりますし、どういう抗菌薬のかっていうのは、まあ、これ勉強すれば分かるわけですよね。そしてどれくらいの量を使えばいいのかっていうのは PKPD 理論で分かってくるんですけれども、臓器特異性というものがありまして、まあ、例えばですね、髄液には届かないという薬もあるんですね。この抗菌薬はどこだったらば届きやすいけれども、どこどこにいる場合には届けにくいってことがありますのでね、まあ、先生たちはね、こういうことも考えながら処方しているということです。そしてぜひ看護師の皆さんに理解しておいていただきたい言葉として、デエスカレーションという言葉があります。まあ、デエスカレーションというのはちょっと日本人には分かりにくい、まあ、言葉の解釈なんですけれども、まあ、エレベーターを降りるってことなんですね。まあ、何のこっちゃという気がしますけれども、これをですね、抗菌薬を選択する場合には、まず感染症、まあ、肺血症を疑って抗菌薬を使っていくわけなんですけども、ターゲットを外さずに1時間以内に使いっていうのが、まあ、一応原則です。
感染症かなというふうに思ったらね、まあ、1時間以内に抗菌薬を使っていきましょうということです。で、ターゲットを外さずっていうのはどういうことかっていうとですね、その細菌に効く抗菌薬を使わなければ意味がないわけですね。ですので、まあ、例えば A という細菌がいた場合には A に効く抗菌薬を使っていくんですが、でも、A の、まあ、細菌に効く抗菌薬をですね、使おうと思ってもですね、そもそも細菌が A かどうかわからないわけですよ。ですので、この患者さん多分敗血症だよねっていうふうに思って、でもどういう細菌かがわからない、でも1時間以内に抗菌薬を使わなければいけない、じゃあどうすればいいんですかというと、これは広域抗菌薬というものがありますけれども、相手がどういうバイ菌かが分かりませんが、 A でも B でも C でも D でも E でもよく分からないけれども、まあ、全員死んでくださいというふうに使うのが、まあ、広域抗菌薬というタイプの薬になります。そうするとですね、まあ、どんなバイ菌でも皆殺しにすることができるわけですから、まあ、これいいねという話になってきますよね。でもですね、例えば D というのがですね、起源菌だった場合には A、B、C、E に関してはですね、これはいや私たち関係ないんですけどっていう話になりますので、まあ、そういうね、まあ、広域抗菌薬をドカンドカンドカンと使っている場合には、広域抗菌薬を使いまくるとそのうちですね、その抗菌薬に対して耐性が生まれてしまう可能性があるんですね。で、抗菌薬の耐性が生まれてしまうということは、もうその抗菌薬は効かないわけですから、幅が広い抗菌薬が使えないということはもう次の手がないわけですよ。なので広域抗菌薬というのは基本的には温存するということが重要です。もちろん敗血創性ショックでこの患者さんすぐ死んでしまいそうという場合には広域抗菌薬を最初は使わざるを得ないわけです。ですが、グラム染色を行ってある程度幅を狭める、あるいは培養を行って培養が返ってきたらば、まあ、抗菌薬をさらに絞ると、まあ、そのね、広いところから狭めてくるっていう考え方を、まあ、デエスカレーションというふうに言っていると。最初はよくわからないので広域抗菌薬を使わざるを得ない。ですが抗菌薬を使う前に、培養を取っておく、培養を取って、そうすると、まあ、24時間とか48時間くらいでね、答えが返ってきますので、そうするとあ、これが起源菌かというふうに思ったらば、その起源菌に当たる、ね、抗菌薬に変更すればいいわけですね。こういう考え方をしていかないと、まあ、病院はもう耐性菌だらけになってしまいますので、抗菌薬は先生たちが指示するから別にいいんだというふうに思うかもしれませんが、僕らもですね、デエスカレーションの意識というものは絶対重要だというふうに考えていまして、例えば、朝の開始の時に先生がですね、培養の結果返ってこないかな、培養の結果返ってこないかなと言ってこうカチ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 やってるわけですよ、電カルをね。ですので、まだ返ってきてませんねと言ってその先生が外来に行ってしまった。でもね、その後少し時間が経ったらですね、まあ、培養の結果が返ってきた、そして、例えば10時に行こうと思っていた抗菌薬をまだ溶かしていないという場合には、まあ、急いでこう、ね、外来の先生に電話をしてですね、先生誰々さんの血媒の結果返ってきましたっていう話をして、でそうすると相手が分かった場合にはね、まあ、急いでこう狭めるってことができますよね。ですから、まあ、チーム医療という観点からするとですね、まあ、医師が欲しい情報を僕らは提供するということが、まあ、重要ということですね。まあ、この辺はちょっと難しいんですが、特定行為で、ね、手順書を使って、もしかすると、まあ、手順書にのっとって抗菌薬の選択をしているという病院もあるかもしれませんが、やはりね、まあ、チーム医療の一員として看護師がですね、デエスカレーションを実行していくということは僕はね、非常に重要なことかなというふうに考えています。やっぱりね、耐性菌には勝てませんよ。ですから耐性菌が発生しないようにするという考え方が重要かなと。なんとなく抗菌薬を使わない、全医療従事者がね、アセスメントという、まあ、スキルをね、得ていただければと思います。というわけで本日の出直し語録です。関係なくありません、耐性菌でエスカレーションを意識しようということですね。次回は感染症かなと思ったらの10回目、感染症のまとめの話をしていきたいと思います。チャンネル登録よろしくお願いいたします。